強い風のピークは過ぎましたが、この時間も北日本では瞬間的に20メートルを超える強い風を観測しています。北海道では吹雪になっているところもあり、現在も暴風や暴風雪警報が出されています。この後風は少しずつ弱まっていきますが、東北では夕方まで、北海道では今夜まで最大25メートルの暴風が予想されます。また北海道では雪も加わるため、吹雪による視界不良にも注意が必要です。